城を取り戻し、幽閉されていたジェシカとテイラーの救出に成功したものの、危険ラングリッサーは奪われた後だった。そしてその直後、バルディア防衛の要所であるアンゼルの砦が帝国軍に襲われているという情報がもたらされる。
まだ落ちるのか。攻撃を強めろ。叩き潰せ。はっ。敵も本気だな。ダメです。数が違いすぎます。このままでは全滅です。弱音を吐くな。必ず援軍が来る。それまで頑張るんだ。アンデルの砦は誰が守っている？アルバート殿の隊です。さすがだ。よく持ちこたえている。よし、敵を蹴散らすぞ。急がないとアルバートさんが危ないわ。ひるむな。一歩も引くな。援軍が来るまで耐えるんだ。奴らを水上へ誘い込め。陸の上では戦うな。不利になるぞ。